ドン。どうも石です。まあタイトル見て分かる通りゲフンゲフンしたいと思います。とりあえずまあ取り付け動画はないっす。はい、音比較で、今の現状とゲフンゲフンした後の現状。はい、じゃあ早速動画スタート。なんか疲れきちゃった、ほんと。スタート。よし、じゃあこれがね、今現状なんと、まんじさんの、あれスーパーフランジ割りエディション。あれ、様子おかしいでしょ、ここ。ほぼほぼマフラーの意味をなしてないっていうね。とりあえずこれの音ね、音ね、見えんかな、見えなくてもいいよな。とりあえずどう変わるか見物だね。はいはい、じゃあおまけでね、誰でもがやってみたくなる、誰もやってみたくならんと思うから、あのマフラーを外した時にどんな音がするんだろうかってやつね。これおまけ。さあどうなんだろう。これさ、ちょうどさ、運転席の下なんだよね。一回やったことあってさ、話した。あ、フランジ割り。あのさ、うるさくてさ、すぐ戻したんだよね。まあ、これおまけだから。はい。はい、じゃあね、純正触媒。外れたね。で、こっち、中古の、あれおかしい、なんかついてる、なおかしいね、ゲフついてる、ほらがついてる、純正でしょ、純正だね、これ純正、わあくたびれてるな、これが今から帰るやつ、あゲフゲフ、こんな感じ。よし、早速取り付けてみようかな。取り付けましょう。さあ、着いたけどさあ、んで、あ、ちゃんとあのフランジ割りもなくしました。なくしました。これは元からついてるやつね。さあ、はたまたどんな音がするんでしょうか。やってみようか。よし、じゃあエンジンかけるよ。遅くなった、よくわかんねえ。いいんじゃないかな。だって別に、だもん。多分、わかんない、比較してない。リアルに耳で聞こえる分にはフランジ割りの方が音出てたかな。音質が変わったのかな。まあこれは俺も動画で見てみようかな。
はい、というは、はい、というわけでね、変わったあのリアの太鼓をつけるまではリアのね、リアピース、うん、リア、うん、マフラーねつけるまでは結構ゲロゲロ言っとったんだけど、まあこれ走ってみてどうかな。あとこの音の比較、じゃああれね、フランジ割りあんだけだったでしょ、うん、排気漏れもいいとこだよね、うん、ていうか多分あそこからダイレクトに音、耳で聞いてる分にはあっちの方がうるさいかもしれなかった。ただ今の感じちょっとお上品になったんじゃないかな。うん、だって別にね、なもんでさ、とはいえさ、とはいえさ、別にだって良くない？わからん。まあちょっととりあえずまだ、走ってないし、感じ的にこれ動画明日にしよっかな。この夜キャスやってリスナーさんがこの違いが分かるのかどうかっていう、ちょっとテストをしよう。うん、なんで今日動画撮ってる日、この僕帰りキャスやるので、さあどんだけコメントで分かる、なんか変えましたとかっていうコメントが来るのかどうか、その後に出しますこれは。ということで、ポンコツアルファードにのマフラーじゃねえわ、パイプをつけたっていう動画でした。はい、まあサムネ見たらわかるけどなってことで、またよろしく、また出すんでよろしく、何がよろしく、うん、また動画出すので皆さん見てくださいということで、さよなら、バイバイ、バイバイ じゃあね。